パーク？食えぬか？食えない。どうしたんだ、スイ。主、スイもダンジョンに行きたい。ダンジョンはね、危ないところなんだよ。だからまた今度行きたい。ビュービューってしたい。ベノムタランチュラを買った時は我慢させちゃったもんな。しょうがないな、今回だけだぞ。やったー、主ありがとう。よっしゃ、決まりだぜ。そうと決まれば早速ダンジョンだ。